りあえず飛びましょうか。時間使ってもいいか。ロゴ壊しといて。ここギシ狙うインドの皆さん、こんにちは、こんばんは、ココアです。今回も第5人格ランク戦実況解説やっていきます。さあ、マップは赤の境界ということで、どうしよっかな。特質は感謝でいこうかな。ギシ狙うために感謝で傲慢、傲慢か上下か、まあ傲慢でいっか。傲慢でいきましょうか。ただまあロボ壊せるから傲慢じゃなくてもよかったような気もするけど、まあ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 傲慢が安牌だと思いますので、傲慢狙ってやっていきたい。さあ、対戦よろしくお願いいたします。いや、マジか、カペマジで裏読まれた。完全に裏を読まれた。ちょっとめんどくさそうではあるが、カーペットに飛ぶか否か。なんか最近ね、本当にスポーン選択って本当に読み合いというか、ハンターとサバイバーのそんな感じになってますよね。さあ、対戦よろしくお願いいたします。とりあえず飛びましょうか。ロボはいる。あ、ロボに時間食いたくないけど、まあ、次のワープまではぶっちゃけ時間使ってもいいか。次のワープまではね。さあ、ロボ壊しといて。ただファーストチェイスだいぶ時間かかりそうだな、これな。まあ一撃は入りそうだが、ここギシ狙う意味。あるのかない。絶対かで、多分回復挟むはず。どのように回復を挟む。挟まないことないでしょう。ああ、なるほどね。あ、ぶっちゃけね、義士はもう用済みではありますので。さあ、球根入れて、いやー入るかな。オッケー。さあ来てる。オッケー、ダブルダウン、でかい。オッケー。さあ、解読機は結構回ってはおりますが、ただ立て直しとかね、あるんでね。あと疑似が回らないっていうのがポイントとなって。オッケー。さあ、やるべきことは確定級ぐらいじゃない。いや、ここで確定級はだいぶきついぞ。あ、確定級はしないか。オッケー。入るか、球根。ちょっと入らないが。
オッケー、まあ、義士に一撃入れる必要はないでしょう。まあ、なぜかっていうと多分義士とオフェンスがね立て直しをしなければならないので、義士とオフェンスじゃないな、多分オフェンスももっと極限と回復するか。オフェンス極限と回復、いや違うな、分からんな、ちょっとまだ分からないので、まあ、とりあえず回復されたからその場所には向かいましょうか。小屋置く。いたね、義士。うん。オッケー。さあ、オフェンスダウンに近づりも可能と。よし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 、外い。やっぱね、機械技師はね、ロボ壊した瞬間に、まあ、あれですね、機械技師を追う時のポイントなんですが、まあ、確実に稼がれているので、あの場面。ロボ2体壊してっていう感じで、うん、確実に稼がれていますので、そこら辺ね、技師じゃ無理じゃない?必ずターゲットを変えましょう。それがね、かなりポイントとなります。まあ、打ち抜きましょう。ターゲットを変えること、うん、それは大事ですね。いくら機械技師で、まあ、俺キャラクターが少ないからといっても、機械技師を追っていては多分確実に通電してしまうので、ロボを壊した機械技師を、放置して、とりあえずね、全体負荷をかけることが、勝利のポイントなのではないかなと思います。さあ、こうなってしまったら、サバイバーの方ももう、うん。さあ、道を塞ぐ、ベルですね、これ。OK! さあ、耳鳴りするけど、もうできることもないと思いますが、結構ね、特別なことしてないんですよ、白クロム城って。今回の試合も暗号機のポリ2台で何かスーパープレイをしたのかって言われると、特に何もしてなくて、やっぱり全体負荷をかけることによってね、解読遅延が、相当かかっていたので、暗号機が残り2台っていう形になっております。さあ、耳鳴りするんだけどな、これ。どこの耳鳴りだ?ゲートにロボ。いや、ロボ2体壊したからないから。いたわ。よいしょ。さあ、もう休魂してしまえばこっちのもんでしょう。OK! 対戦、ありがとうございました。さあ、マップは精神病院ということで、お相手の編成は患者、空軍、機械技師、探鉱者となっております。あー、難しいな、これ。どうしたもんか。編成がね、ちょっと微妙な編成ですね。あー、マジシャンに変わったな。ってなったら、上下監視でも良さそうだな。機械技師狙うんだったら。まあ、機械技師狙って上下監視者で行きましょうか。まあ、スタン系短いか、いないから、反抗者ぐらいしかいないから、怒り3も振る必要なかったか。閉鎖空間に振っとけばよかったな。ちょっとミスですね。ただ最近ね、ちょっと上下監視、うん、またなんか熱がね再発してきたんで、結構やっぱ楽しい、ね、あー、小屋、なるほど、義士小屋か。義士を守るみたいな、なんかこの陣形ですね、面白い。まあね、こっちトラ白クロム状なんで、まあその陣形をね、無視しながら機械技師の方に向かっていきたいなと思います。さあ、対戦よろしくお願いいたします。まあ、さすがに初手小屋ワープですね。
さーて、索敵から入りますか。耳鳴り消えたな。こっち側か。機械技師を探すゲームを始めましょうか。ああ、なるほどね。オッケー。みっけ。オッケー。いやー、でかすぎ。感謝の役割ですかね、本来の。本来の役割はこれ。オッケー。さあ。相当な即死。オッケー。いやロボ2体壊して機械技師に正直もう用ないんだよ。ただまあ救助には来そうですね。これ患者か。オッケー、めっちゃしっかり守れてる。え、ケバブ。ケバブな。まあただ寿命でしょう。オッケー。いやー、その炭鉱車の粘着もね。オッケー、磁石剥がして。さあ、炭鉱車、これ磁石もうないから狙えるかな。フラフも使ってるし。マジシャン狙うか。OK。 まあ本当はね、患者とかでもいいんですが、まあマジシャンね、いるんですから、マジシャン狙っていきましょうか。ただちょっと時間かかるかな。厄介ではありそう。次のベルで時間かかるようだったらあれしましょうか。タゲターの処理かかんなそう。オッケー。んーで、ここの暗号機は患者がいるので、まあとりあえず寄せますか。オッケー。さあ、これは救助狩りかな。オッケー。いやー、完璧な試合展開、マジで。めちゃめちゃ綺麗な試合展開作れてますね、これ。なるほど。それ反応からできるんだ。それ受けてから間に合うんですね。こけるのが先かと思ってたな。ただまあこれでダウン取れたんで。いやー、炭鉱車の粘着はもう無理でしょう。
まあこれで磁石3つ使ってるんでね。よし、で回すは最果て、回す果てはね T 字の部分ですよね、あれ。もう鍵詰めもう2個ぐらい、1個しかないんじゃない、1個もある。 OK 鍵詰めもなし、対戦ありがとうございました。